やっていきまーす。意外とうまそうでしょ。1戦目リスポーン自由だから、ちょっと練習に持ってこいだよ。リスポーン自由だよ。あ、サビも配信してた。そうだよ、こっちもしてる。いや、俺はお前打つって決めてるから。お前味方でも敵でも関係ないから打つから。お前はオニア。マップが広すぎてどこにできるか分かんないんだけど。ちょっと俺とりあえず正解ほら、あそこに手振ってるかな。あれ敵、いや近すぎだな。あんなに遠いっすよ。あれ遠い。あ、ここが強すぎる。やった。いや、行き過ぎ、行き過ぎ、行き過ぎ。来たー、来たー。蜂の巣でした。今60が4個、4本ほぼなくなったから。ルージーいるよ。マスター、ハロー。いや、温度がおかしいだ。サバゲーの温度じゃねえ。おいおい、いいよ、来た一人だな。おい、何しとんねん。濡れたら、なんで殺した。何やった。やれてないと思う。やれてねえんかい、それで。どこから撃てんのかな。長い距離がどこなのかな。魚い取れない、魚い。めっちゃおもろいわ、サバゲー。やっぱケンキさんどうですか。サバゲー激ハマりのケンキ。お腹軽装にしたらお腹出て、ほらなんかエッチだね。うん、スラッツパッキンゴー。勝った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 。これは勝った。重すぎでしょ。これでやるんですか。これ普通味方だと撃つっすよ多分これ。はい、スタート。スタートゴー。はい、ストップ、ストップ。 Yo, fuck, man, what the fuck? やられた、後ろ取られた。後ろ取られた。横取られた、横取られた。草とか土で滑ると結構危ないんで。あれあれちょっと待って。おいおい、おい、ユージ。何その土。え、何何その土。行くんだよ。俺たち来たの。そうだよ。頑張って。行こう行こう行こう。行こう。いるね。来て。ここラインなのか。行って。何回やった。3回くらったって。今2やってるから前行けるよ。一緒に行こう一緒に行こう。出ます。弾がなくない。やった、乗り焼きやった、乗り焼きやった、乗り焼き。
ノリさんを横からやったところ映ってるかな。今すまいらしいやられ方。横からね。お前そっか。ママ。ショップの人、ショップの人が出張販売に来てるんだ今。てかママから借りた銃見せてよ。いや。UG が今日ママから銃借りてるんだよね。これほら。多分ね、それ目立って狙われてる。ちげえよ。これが目立ってじゃない。お前の声がでかい。ママは今日プレイしないですか。マジで。お望みとあらば。じゃあどっかでちょっと参戦してくださいよ。三人殺した。関さん来たね。関さん次それ出んの？これちょっと画角重視で。重そうだねマジで。めっちゃ動きにくい。ヒットボックスがでかいもんね普通の人よりね。ちょっとね。普通に打ち上がってボコられたわ。これ受けるよな。かわいいよね MP5 なのが。かっこいいのかこれ。かっこいいのわかるけど。そう考えるとあれだな。やったらこの30分確かに一番いいんだ。マラソンこれ今出たお前。なんで出てねえんだよ。意味わかんねえよ。準備した。お前いつもそうだな。いやまあゆっくりだから俺は。まあそうね。絶対プレキャリー作った方がいいっすよ。ガタイいいから。かっこいいだろ、ね。マジで似合うと思う。まあオリバーみたいにそもそも貫通しないもん。プレキャリーなんてなくても。銃弾は貫通しないから。関ユタには。はい、今回は、ヒーローチームのカメラを。お前来んなよ、うるせえんだよ、お前来ると。ヒーローチームを見ていこうと思います。悪いって。俺最後まで生きてるよ。これ一回死んだら終わりだからな。お前マジででかい声出すなよ。わかった。わかったな。わかった。わかったな。わかった。わかったな。でかい声だけは絶対に出さない。よしよしよし。出さないな。絶対出さない。俺はでっかい声出さない。出さないな。こんぐらいの人数がいるんでね。片っぽ。どうなの？さっきさ、敵だったじゃん。うん。右どうでした？あっち。うん。教えねえよ。だけどね、こいつさっき、打ち合いになったんだけど、俺多分あっちだと思うんだよな。あはは、ねえ、ねえ、お前やめろ、そんな、この紳士のスポーツでそんなん言うな、お前。当ててねえよ。ふざけんな。持ってるやつなら当てたって言うな。キモ。あいつの距離です。普通に引くわ。引くな。熱中症で死ぬよ。逆に直射日光浴びないから。あ、そうか。集中。いやいや、ゆっくりやな。気合いとこー。集中してー。おやしょんねん。何しょんねん。おい、何しょん。行くぞんかい。俺らめちゃくちゃ持ってるよ、この人。おーこんなん持って。お前、どこにいんねん、お前。こんなところ全然撃たれんが。イモすぎる、この人たちは。どこ、いや、すいません。お兄さん方、前線あそこっす。ね、ここ何すか。防衛も大事だな。防衛も大事、そっか。ピクニックか。防衛も大事だな。もう、関さん、座ってもうてるが。え、一回出ろ。ケツ地面についてね。太陽が右出ました。太陽が右出た。真ん中でやってたの。これ安全ですか。行きましょう。安全です。あ、関さん、その歩き方戦場じゃないです。関さん。あ、関さん、それ戦場の歩き方じゃないです。あ、関さん、関さん、関さん、そういうゲーム、そういう、さばけ、そういうんじゃないです。来た来た来た。来ました来ました。入りました。ここ、ここ、ここ、開けた。何見てこれ。何人もの人だ。ケツ跡が、ケツ跡が、すごい。さあ、右やられてることを確認して。いや、お前、行けよ、お前、手伝えろ、お前。年功序列、厳しい体育会系な、正体であります。ケーキ巻いてます。ケーキ巻いてる。この直線を巻いてる、さあ、どうなるか。さあ、どうなるか。さあ、どうなるか。さあ、この直線。さあ、この直線。目の前に敵がいます。直線上に敵がいる。
剣気は敵を視認しているが、敵は剣気のことを視認しているが。一人やりましたね。剣気一人やりました。30発ぐらいで。俺もなんか、ずっと棒立ちで、弾を食らい続けながら、棒立ち。待って、剣気見て、剣気見て、見かけだからか、だからか、なんかおかしいなと思った。これがさばきの怖さ。気をつけろよ、マジで。こういうこと起こるかな、お前。緊張感があるがゆえだな。そう。わざとじゃねえからな。これ、これ、これ、これ。終了、ゲーム終了です。ただいまのゲーム、赤チームインディフラッグ味方、味方打って終了。なんだこれ。いや、仲間同士の称号取ったガチ、ガチごめん、あいつ誰だ、スタッフさんかな、関係会社の人じゃねえだろ。どうすんだろうね、俺の、お前これでお前ゼータの関係会社に行ったらどうすんだろうね、どうしよう、俺おい、スタミどうしたらいいかな、俺おい、誰が悪いとかないと思うよ。そうだね、間違えちゃっただけ。そうだね、いや、敵だと思うよな。敵だと思う。開始しております。赤チームさん感染大した。はい、今回は赤チームということでこの2人出ますね。僕はあの戦場カメラマン今回しますんで。はい、戦場カメラマンします。シャガがいる。赤チームでございます。友人もいるな。友人声でいけるからすぐ死ぬんだよな、あいつ。友人どうすんだ、プランは。俺、やっぱ相手フルオートだから、ちょっと距離取ってスナイプするわ。ああ、オッケー。ああ、それが俺の作戦。そうか。ああ、お前スナイプ得意だもんな。どうも。相手にガイアタションいる。あのね、見えたら脳天ぶち抜くわ。はい、これ配信されてるって。おい、何してくれたんだって。来るぞ、来るぞ。おい、レッツゴー。おい、ゴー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 。さあ、右展開。サーティックが走ります。さあ、敵と接敵。もうめちゃめちゃ敵が近い。そこに、ここ、ここにもう敵がいる。どっちも気づいてない。これ、これ、これ、これ敵。来るぞ。敵、敵、来る。これ全部敵、全部、全部敵、全部敵、全部敵。でも、ワンキル。ティックは一人やって、あっちは復活できないんで、めっちゃでかいね。シャカの方を打っていきましょう。シャカ、右に大きく膨らんで、はい。さあ、目の前。目の前。すごい、打ち合ってる、打ち合ってる、打ち合ってる。シャカさんやりました。シャカさん一人やった、一人やった。シャカさん一人きりです。さあ、かなり横を取っている。かなり横を取っている。さあ、敵が見えてるか。二人目、シャカさん二人目。さあ、いいですよ。これかなり横を取れてる。さあ、大裏を取って、これは敵の背中を、ああ、ナイスヒット。怖かったな、今の。俺も下がっちゃった、マジで。どうだった、やれた、フルオートしてきなさいよ。はい。お前か、お前やっぱり、リン。男のクソめっちゃ強い。リンがうまいな、お前。出てくんのマジで急だったわ。リンぐらいやった、あそこに。あ、ロールやってます。はい。スリーの時やってます。あ、同期や。同期です。同期。ロールの話してるだけで、友人幸せそうだな。ゲームの話してない。なんでゲームの話してない。なんでな。せっかく外来てさ、サバゲーやってる。みんなストロークかロールの話しかしない。ストロークはね、でもこの前の S 版の時すごかったよ。S 版の時みんなゲームの話してたよね。してたね。ロールのためは基本ロールで集まって。ロールで集まって。そう、格ゲーは格ゲーで集まってな。みんな交流したいのに。海外行ってなんか普通にその人種で集まるみたいな。日本内で普通に。ギュッとなったな。お願いします。お願いします。変だ。あ、どうぞどうぞ。変人。
かな。こいつゼータめっちゃ入って昔から入ってるのに誰も友達いないんだよ。ガチ誰もいない。あとお前なんかあの俺のマネージャー言ってたけどまたお前苦情来てたらしいぞ。マジで何の苦情。ゼータオーバーウォッチでお前また味方のせいにしてお前キレてたろ。いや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 。じゃあ教育の一環だって。教育の一環だよ。太陽どうなの。こいつの多責思考はさどうなの、うん、こいつが悪い。いや普通にどう考えてもこいつが悪いよ。俺がいけないか。教育必要なのお前だ。俺が教育必要。これ妨害しろよ。お前が大人になれ。俺が大人になるから。どんな妨害入ってる。なんだろう。おい仲間のチンカすぎんだろ。こんなの勝てるわけねえよって言ってたの俺は。山田だけじゃなかった。今だけで電話じゃありえないね。今時の配信じゃなさすぎる。待っていろんな窓でついてるからやばいよ。やめようね。その話やめようか。たまんないね。たまんない。俺はそっちの支持者だから。確かに。でも抑えてるよ。ちょっとね、女性プレイヤーの方は女の人っていうもんなんこいつが一番悪い。俺ちゃんと女性って言ってる。女性って言ってる。配慮してる、ちゃんとしてる。でもチンカスは言っちゃうの。チンカスは言っちゃうね。チンも言うんだったらそっちはね、あのね、そう言わないとね、男だけで女性の方も言わないとね。言わせよくねえぞ。言わせよくねえぞ。やばい、ほんまじゃん。あいつだ。ロールやばい、ロールやばいわ。やばい、あれ本当にここオーバーしてロールの化学反応が今起きてやばい。友人超えてるわって。だけどそれが真の平等だよね。平等だってあえて言わないってことはじゃないか。ちょっと怖いね。俺もそれは踏み込めない。ちなみに余談なんだけどさ、こいつのめっちゃ苦情来るからマネージャー大変らしいんだよ。で変わるってなったの。うん、やったーっつったらしいで、めっちゃ喜んだらしい。まずめっちゃ喜んだらしい。で、誰になるのかったら、オニアスだらしい。一緒にアメリカ行った時さ、マネージャーいなくて、スイッチの担当の人が、オニアさんのマネージャーみたいになってて、最初は敬語、オニアさん、オニアさんって言って、途中から、おい、オニアマジで、どうして。ホテルでロビーでな、オニア見てません。ここまでしないで、本当にどっか行っちゃうんだ。そう。いや、てか、そこまでしたけど、あいつは勝手にハリウッドに行った。そう、俺、今日仕事ないっすよね。行ってくるっすか、ハリウッドって。めっちゃ止められてたんだけど、行ってくるっすわって言って、ハリウッド行ってきて、じゃあなんか飛行機乗り遅れて、うん、帰ってこれないから、明日行けないっすって言われて、それで、ツイッタータトさんがぶち切れて、俺、深夜バスで帰ってこいって言って、あの治安めっちゃ悪いって深夜バスで帰ってきて。最悪じゃん。人やってちょっと見るところは。危なすぎやろ。ロル配信しててさ、味方に切れることってない？切れたいときってどうする？ロルは切れて切れるよ。おい一緒じゃねえ。俺にさっき言ったら何だったんだよ。最大級にどういう表現したの？ロルで？ロルで。時代とともに薄まってきてはいるけど、ちょっと前はもう差別用語バンバン出てたよ。自分の夏ダメそういう系。距離を考えてる。お前誰や。え、教えてよ。いいよ、まあ、いつでも教えられるよ。マジでマジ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 。教えるのはあれだよ。ロール教えるって言ったら日本だとこ行く。今日マジアスタミいいやつやんねえ。やるか。やろうぜ。時代流れ来てっから。いやいやいや、データと河川さんがやって、でエボジェの裏で、あの俺がさっき炎上して流れ詰まったらしい。俺、その微妙な派閥の間にいるのに。そうだよ。そうだよ。気まずいよ、ね。俺の方に来るかい？友人のやつはね、誰も悪くないよ。友人の方が悪い。俺が悪い、俺が悪い。いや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 、友人、友人。悪くない人はもう俺は。まあ。俺が悪くないと思う。俺が悪い。悪くない人。やめろって、坂が言うなよ、くないって。坂が言うな。ゆりさん、悪くないのに、かわいそうだよ。俺が悪いんだって、収まってきてんだよ。進化してきてるよ、ゆりこれ。進化すげえだろ。なんで俺投げてくれたお前。進化。バカすぎだよ。これは、何